十分すぎるほど付き合っていただきました。あんなにすごいステージをやり遂げてお疲れでしょうし、それにこんな時ですから兄様の気になっている人を誘ってみてはいかがですか。なるほど、その方が将来の私の姉候補というわけですね。もういいから早く行ってきてください。グズグズしていたら音楽が終わってしまいます。兄様のバカ、はあ、エリゼったら。姫様、ダメよ、ああいう時は自分をアピールしないと。勇気を出して誘えばお兄さんも答えてくれるわ。コツをつかんだらそんなに難しくなかった。それにリーンのリードはなんだか安心できたから、なんとなく団長を思い出して。そう、みんなといるとすごく家族って気がする。団の仲間たちといた時がちょうどそんな感じだった。特にリーンは団長に似てる気がする。もちろん体格も性格も全然違うけど、この人のそばにいれば安心できる、そんな感じがある。そうだね、団のみんなと離れ離れになって結構経つけど、久しぶりにまた会いたくなったかも。